うまーい。クソが走られへん。あー、クソゲーすぎる。まあアイテムもなかったら知らないか。レンか、それ光るで。よいしょ、やるんかい。あ、はい、オッケー、エビちゃんか。あん、あ、あん、まずいな、もうしばらく一人やな。助けてくれ。え、鉄拳の話する？なんてね、そろそろ鉄拳の話を。お、あ、なんてね、これ撃つが叩かれたら死ぬ。やべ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 、全員が俺を狙ってる気がする。やったー。あと何秒やろう。あっちぎれー、これは死んだ。え、吹いて。お、チェイク行け。に、やったことエグいて。エグいて。いやー、シーのどこおるこれ。え、分かんないおるで一回。え、ミスゴミやろこいつ。全く見んかったな。待っとん。ゲームにそう寄れよお前おい。意外と近くおったよ。マジかよ。うん。俺とロボなんかカルクール関係ないよこれ。せやで。お前前回のバグで死んでるから。いやほんまに。大放送やめろこら。ティフさんおらへんだけやんけよ。絶対出すったやん。フィクスのおらんで、なんか代わりにゴミ入ってきて持てねえんけ、お前。言い過ぎやぞ、お前。言い過ぎやぞ、お前。やべ、感想編あるよ。あかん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 。シーのキモ！すごいカメ。シーのちゃんとパルクールしてる。一瞬だけ貸してくれへん。いや、交渉上手だよ、こいつ。一瞬だけだぞ！返せよ！返す！あざます！よし、ショッピーの逆襲が始まる。あ、あかん！あかん！あかん！おそばへん、そばへん。お前、お前、なんでよ。こんな目にあって。なんでよ、お前。どんだけ体重重いねん。もう何秒もないって。デブすぎ笑うた。デブすぎ笑うたよな。ああ全速か。爆発すんのかーい。あれ、ショッピーって少なくなかったっけ、時間。今、トントンがワープしながら喋っとってた。うおっていうのだけ聞こえた。うおっ。なに、トントンの声が。キモ、マジ優勝あんの？キモ、チーノ良かったよ。優勝ある、これ、これ、あれあれ、死んでほしい。お前すごいチーノに対して殺意高いな。なんで無茶苦茶で言うの。優勝してへんの俺とチーノやね。ああ、やべ、行かれる。あああああ、勝ったな。やったー、決勝決勝って勝者に向ける言葉じゃない。急激で帰ってきて、あいつにそれ言うてや。いやー、さすがに時間なかった。おかしい、なんで俺が当たんねん。やったー、やった、いや、初優勝おめでとうございます。やっと来たー、初優勝おめでとうございます。いや、よかったなー。いや、よかった。喜びの、喜びのバク転。なんか、これを祝し、ウス先生から一言あるらしいよ。なんすか。マジで貴重いな、お前。何がすか。何がすか。な、何がすか。俺たちは仲良く優勝せんとこなって話やったんちゃうんか。そんな話聞いたことねえ。そんな信じてなんすか。唯一勝ったことない、うつ先生。ああ、優勝したことないんや。え、エミさんでも優勝してるのに。ヒゲ様関係ないのにな、このルール。だからか。BS から決めるんだ。あ、そうなんや、そこは前向きに取れんねや。ちょっぴょ、まあ、フォローうまいな、お前。実力も運もないとは思わんかったよな。ないと。敏感に、敏感に。いや、ロバ、大先生テストプレイで優勝してるんですよ。せやぞ、お前らが一番やる気ない時に優勝してんねん。なんで自分でフォロー壊すねん。嬉しいか。淡々とした時な。せやな。いやー、なかなか最後は運ゲーに負けたな。いや、耐えた。まあ、あれ見つかってなかったら多分チーノ死んでたからな。いや、ゾムを巻いた時にやっぱトントンも俺もちょっと声をこぼしてたから、それが。いやー、ちょっとガチった場所で隠れようかなと思ったけど、さすがにちょっと、やっぱパルクールしたいというよく。でもチーノはちゃんとパルクール要素使っとったよな。な。使っとってましたかね。上とか登っとってん。あー、そうですね。俺もショッピック追っかけるとき、ダッシュジャンプ使ったりとか、これ使ったりとか、結構、ロール使ったりとか、マジで必死やった。いや、意外とやっぱ上部に行くと視界の外行けるかなと思ったけど、ちゃんと見つかんねんな。そう、案外バレる。何回も目あったわ。まあ、いけると思わせといて、俺はちゃんとあのチーノの前で大きい声出したよ。またパルクールはもうちょっと横に広いマップやったら映えるんかもな。はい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 、うん、縦難しいかもな。縦がマグマが速すぎてもう上行くの。確かに、確かに、とんでもない速度やから。基本的に今回スタイリッシュに飛び箱しただけやったな。そうそう、いや、いいじゃないですか。この移動自体は速くてすごい快適でしたよ、確かに、うん、あとパルクール関係なしに残り秒数をトントンに言うのだけはあかん。
お前らよう覚えとけ。残り10秒しかないって言ったら、トントンの確かな殺意を感じながら走る。いや、だって10秒って言われたら、じゃあ殺すしかないな、なんで申告すんの。残しといたら、負けるからな。正論しか言わへんのか、お前らが。いや、でもな、大先生、こいつら秒数喋るとき、まあ大体嘘しか言わず。嘘しか言わず、確かに。それの最近動画見ても思っとってん。あ、気づいた、ようやく。チーのなんか少なめ申告でもなんかその倍ぐらいあるもんな。いやいやいや、40秒しかないですって。120秒チーのバカ嘘つくからな。俺全部嘘やったね、動画見たら。信用できひんぞお前。それで全部負けてきて。あ、そうか。でも今回は勝手なみたいやね。いやー、ほんまに頑張ってください、大先生、応援してます。まあでもまあまあまあ、ようやくね、なぜ笑うんだ、年もついたし、いや、ようやくです、はい、な、お、ね、よかったなぁ、ったなぁ、その分け方、ん、いや、まあ別に、いや、いや、ね、いや、いや、大先生、逆に考えてみるよ、こうするぞ。何やお前、くんなお前、こっち向いてお前。こうやん。いや、まあ、まあ言うてほら、チーノくん、まあネームタグあったから勝てただけかもしれんし。あ、まあ、ネームタグっていうのは確かにでかかったな。確かにな、でかいな。まあチーノくんはそのおかげで勝ったみたいなもんやから、まあ実質ゼロ勝かな。じゃあもし今回の撮影大先生勝てんかったら、大先生は、あ、やめよ、あ、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。俺その時に大先生から何言われるか分からないからやめよ、ちょっと一回やめよ。ネームタグあって A でないならば B やめろお前。いや、スウェイ、スウェイ、スウェイやめて、スウェイやめよ、ロンリー、ロンリー、ロンリー、まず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 、三段論法完成するから、これ。やばいやばい。この場合、もしほんまに今日の撮影で大先生ガチで勝てへんかったら、ちょっとほんまにあの、後に使えるからやめよ。よっしゃ、次行こうか。次行くか、おい。はい、よいスタート。大丈夫か。早ー。